のぶしこぶしがお送りする初めてのショートコント、掃除の時間。じゃあですね、掃除の時間になりましたんで、椅子を運び出しましょう。はい、行きたい。俺いるからね。じゃあ椅子を運び出しましょう。はい、俺いるから、俺いるよ。なんで俺のとこばっか来んだよ。それはお前がクラスのゴミだからだよ。わなんかいい感じ。いいね。トロサーモンみたいな。よし、いいね。気を出して。よし、いいよ、行こう。続きまして、ショートコント、相撲。時間いっぱい。時間いっぱい。はっけろ。時間いっぱい。ちょ何やってんだよお前。時間いっぱいだよ。相手待ってんだろお前。もう手が塩でベトベトになっちゃって。手洗ってきていいですか？手洗ってきていいですか？負け。なんかいい感じ。よし、いいね。続きまして、いい感じだよ、大丈夫、信じてこい。続きまして、ショートコント、選挙ボランティア。私たちですね、中川先生の選挙の理念、いろいろ感動しまして、ぜひですね、ここの事務所で働かせてください。お願いします。お願いします。はい。本当ですか？働いてもいい？やった。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ僕トイレ掃除とか事務作業とか何でもやりますから。じゃあ僕はあそこにある神棚にこうやって座ってこう片目をつぶって座ってます。だるまか。だるまかって。いや、だるまじゃねえよ。分かってるよ。吉村だよ。分かってる。だからだるまじゃねえかお前。俺吉村だぞお前。だから片目つぶってここにいたらだるまかって。だるまじゃねえっつってんだ。突っ込んだんだよ。吉村だってお前。お前俺のことだるまだと思ったの？思ってない。ショートコントこんなさピンクの T シャツ着てるやつがお前だるまに見えるか？違う、だからショートコントのツッコミでだるまかって。だるまがこんな前に出るかこうやって。だからコントのツッコミでだるまかっつって。じゃあ吉村だって。分かってるよ、そんなこと。吉村だよ。知ってるよ。お前だるまと吉村間違えたってことだろ。だから右口が例えたんだよ。コントのツッコミ。お前本物のだるま見たことねえな。いや、あるある、大丈夫。まあ本場のだるま見たことねえな。ある。よし行こう。見に行くぞ。だるま見に行くぞ今から。なんてだよ。行くぞ。だるまか。おいって。なんてだよ。おいだるまって言ったんだ。何見てんだよお前よ。クズが。いいよ、で本当にいいから。分かってる。誰も知ってんだもん。誰も。でもほら何本物見せてるからこれ。いいよ、頼んでねえから。本物見せてるんだ本物。早いってよし、来たよし来たぞお前。お前に本物のだるまを見せるっつったからな。ここに来たぞ。お前本物のだるま見たことないだろ。そうだろ。よしこっち見ろ。はい、だるま。はい、だるまここへほら。だるまばっかりだ。後ろ見てみろ後ろ。はいだるま。はい、だるまばっかりだろ。どうだろ。これ本物のだるまだからいいか。ちゃんと目に焼き付けとけよとか。知ってるからな、俺だるまってなんかって。ほらこれがだるま。知ってるよ。そうだろ。例えで言っただけだからよ。もうだるま。よし、知ってんだ。だるまな。これもだるま。だるまだろうな。そりゃそうだな。だるまじゃねえよそれ。キューピーちゃんだよそれ。これもだるまだ。売ってんのこれも。川崎ではこれをだるまとして販売しております。もう詐欺じゃねえかよそんなのお前。よしもうだるまだ。おい分かったな本物だるま。知ってたよ。例えてだるまかって言っただけだろ。そのツッコミできるな帰ったらな。分かった。よし稽古するぞ稽古。早いなお前。よし。